超絶激レアなこちらの鳥さんはタヒチヒタキといい、フランス領ポリネシアのタヒチ島のに住むカササギヒタキ科の希少種である。1998年での個体数はわずか25頭しかいなかった。成虫は黒い羽毛が特徴で独特な鳴き声を奏でている。外来捕食者の脅威にさらされており、9種もの外来種から襲われている。その中でもクマネズミが卵やヒナを食べるので特にヤバい。そのため保護活動が行われており、2019年には推定91匹まで増えていている。